はい、こんにちは、ジャンゴです。マリオカートツアー、ルビーが45個貯まったので、10連度間ね1回引こうと思いますということでね、まあそれだけですね。一発勝負いきます。まずは金が来ないか。まあでもね、持ってないキャラが出るんだったら別にレアリティはあんま気にしないかな。まあヨッシータボレアで持ってないマシン、これも嬉しい。お、ベイビーデイジーは結構遠いな、3までは。はい、紙飛行機のレベルが上がったと。お、ベイビーマリオが次でレベルアップか。あ、カロンね。はいはい。いや、持ってないキャラが、あー、クッパもあり、レベルアップしました。レアでレベルアップしたのは嬉しいね。お、ファンタジアもレベルアップ。これもなんか結構使うコースが多かった印象があるので、あー、でも東京ツアーだと分かんないか。あ、ルドウィック、これは初ゲットですね。ダッシュリング、リングをくぐればダッシュで加速、ライバルもくぐれるので注意。あー、あのピーチのね、キノコ巻いちゃうのと一緒だね。あれも周りも加速しちゃうからね。はい、次はディディーコング。ディディーコングね、使うの難しいんですが、レベルが上がりましたと。フィーバー入りやすくなったのはいいかなと。キャラが結構出てくれてるので、ウルトラレアなくても今回は結構満足かなと思います。まあ特に、新キャラはね、これで、ルドウィックがね、星3じゃない、なんだ、得意なコースっていうのがね、カラカラ砂漠。あれ、カラカラ砂漠か。これもしかしてあれじゃないの。ちょっと待って、あ、バツ出てきた。はい、もしかしたらこれはリーグのカラカラ砂漠か。あ、そうだね、そうですね、うん。今までね、64のカラカラ砂漠で、フィーバー出せるキャラがいなかったので、これはね、ウルトラレアとかは引けなかったけど、なかなか当たりのガチャだったんじゃないかなと思います。ってことで、まあ、今回の動画はこれで終わりにしようかなと思います。ありがとうございました。よいしょ。